トエイト。君たちを指導彼だよ。彼の名前は。黙れ。質問に答えろ。仲間が死んでどうだ。別に死んだと思っしたたいか。復讐とか暗くてわしも悪魔どっちの味方だ。面倒見てくれる方。勝ってる方。お前たち100点だ。お前たちみたいのはめったに大好きだ。怖い。